で、まあ指のね方向っていうのを気を使ってください。こうやって、女性の場合は特にね敏感なデリケートなものなんで、まずここですねを早速部を置いていただいて、補助詞をね、利用された方がいいと思います。でこれをゆっくり沈めていくんですけど、感覚的には10秒かけて沈めていって、当たってるの分かりますか？そうですね、触らずで3秒かけて離していく。でここって割と先ほどから何でも言うようにデリケートな部分なんで、敏感な部分、過敏な部分でもありますから、探したりするとやっぱりちょっと違和感が出てきますので、もう一回置いたらそこでやり過ごして、次また新しく探した方がいいかと思います。こうやってまさぐられるとちょっと気持ち悪いんで、ですからもう一回言いますね。10秒かけて押さえていって、ゆっくり下げていって、3秒かけて離していく感じで、例えば下から上にする場合はベクトルも若干下から上ので、上方からする場合は、指の方向はこっちですね。これも上から斜めに下に下ろしていきます。10秒かけて3秒で